これ何？真空管がオレンジ色になって。やば。めっちゃかっこいいっすね。だからランクルと工場はやっぱ合います。合いますよね。僕の親が乗ってまして、そんな長く乗れないからお父さんがめちゃくちゃ大事に乗ってたんだ。全部磨いて一つ仕上げてきたんですよ。本当だ、ピカピカじゃん。ラグナのザイジクスっていう HJ61V どっしり感が好きで、ロングバンパーも全部外して全部磨いて、もう見えないところまで僕はやるっていうのを徹底してて。これ何？真空管がオレンジ色になって。やば。めっちゃかっこいいっすね。